ゴールデンウィーク開催5日間シリーズの第25回日本モーターボート選手会会長杯シリーズラストの攻防優勝戦第12レースを迎えました。対戦メンバーは1号艇小野寺智弘、2号艇田村貴信、3号艇葛原弘明、4号艇渡辺雄一郎、5号艇林義則、6号艇真田英二、以上6選手が争います。インコースは1号艇の小野寺智弘です。絶好枠が巡ってきました。このチャンスを最大限に生かした1号艇小野寺、隣にコースには2号艇の田村貴信です。初日と4日目は1着並べています。順位を再現します。2号艇田村、1号艇の小野寺、人気を分け合っています。3コースには3号艇の葛原弘明、デビュー初優勝を目指す3号艇の葛原です。4コース引っ張りました4号艇の渡辺雄一郎です。ここまで3勝オール3連対、2場所連続 V ゴールを狙う4号艇渡辺、5コースには5号艇の林義則、前場所琵琶湖に続いてのファイナル進出、大外6コースは6号艇真田英二です。準優6コースから優勝切符ゲットしています。3対3です。進入インから1番、2番、3番、4番、5番、6番でスタートしました。4号艇の渡辺、いいスタートを切りました。一周一マークへと向かっていきます。1号艇、小野寺をまくっていったのは4号艇の渡辺。バックストレッチまくって先頭4艇、進行艇、進リードを取って4号艇の渡辺。2番手、1号艇の小野寺。3番手が3号艇、葛原、その後ろ、5号艇の林。2号艇の田村、最後方6号艇の真田。スタート正常でした。一周にマークの旋回です。4号艇の渡辺、そして2番手1号艇の小野寺の内からも3号艇の葛原。3号艇葛原迫ってきます。ホーム直線コース、1号艇の小野寺が2番手、2艇進のリード、3番手3号艇葛原です。2周1マークの旋回、4号艇の渡辺トップ、2番手3号艇の葛原攻めていく。3号艇の葛原内からかわす1号艇の小野寺、バックストレッチに入ります。1号艇の小野寺が2番手です。2艇進から3艇進のリード、3番手3号艇の葛原です。上位体制は4番、1番3番の体制、4番手5号艇林、その後ろ2号艇の田村と6号艇の真田。2周2マークの旋回からホーム直線コース、4号艇の渡辺、1号艇の小野寺が2番手をキープ、3番手3号艇の葛原。レースこれから最終周回に入ります。2番手3番手の定間は3艇進から3艇進発。最終周回1マーク、先頭1人抜けています。4号艇の渡辺、2番手1号艇の小野寺、3番手3号艇の葛原、2番手3番手の5艇進から6艇進と差が離れています。上位体制かりなく4番1番3番の体制です。4番手5号艇の林、その後ろ6号艇の真田、2号艇の田村は最後方です。ラストターンマークの旋回です。4号艇の渡辺、そして2番手が1号艇の小野寺、3番手3号艇の葛原です。2場所連続 V ゴール、今年4回目通算で13回目の優勝、4番の渡辺ゴリ、1番小野寺、3番の葛原ゴリ、5番の林、6番の真田、ラストバースターの田村ゴリ。